本当にね、その時に集中するですよ。だからああいうわざと下に落としてパッとになるね。あるいは上に上げながらこう手を一回叩くとか、これを二回叩くとか、三回叩くとか、でこうやってやるとこの瞬間考える人おらんでしょう。考えける？ね、そういうことを考えた時に私もお手玉を取ると瞬間もう何も考えなくなる。これがすごいなと思って、今を取り戻すことができるんじゃないか。こういうふうに考えて患者さんたちにお手玉を勧めることを約30年近く前から始めたわけですね。そうすると見事に成功して患者さん、入院患者さんも喜んでこの集中力がついてきて、そしていろんなマイナス的な思いがだんだん消えていく。消す方法ですね、マイナスを消す方法、これはやはりいいことで置き換えるしかないんです。マイナスの思いはいいことをしながら、楽しいことをしながら、これを置き換えていくのが一番早い方法ですね。だから切り替えが上手くなればいいんです。そうしてもう一つ分かってきたことは、脳がだんだんと整っていきますね。さっき言いましたように右脳が生かされて、左脳が生きていくもの。そして生きていく方はたくましく、うまくよく生きていく。だから生かされて生きていく、たくましく、うまくよく生きる、このように作られているだけ。だから前向きしかできてない人は、後ろ向きに進めとか暗くなれとかいうのは全くないわけです。そういうプラス的に前向きに作られている脳が一番喜ぶことをすればいいわけです。それはこうやっていただいている脳というのはですね、自分で作ったんじゃなくて、いただいているわけですね。その働きに従って生きているのが一番幸せよ。それには脳が喜ぶのは、簡単に言いますと、今とリズムなんです。脳は今しか喜びません。そしてリズムをつけていると大変喜ぶというのが、これが分かりやすい脳が喜ぶ行動の仕方。そしてこれで習慣づけをするんです。慣らしていくと、それが自分の生活の当たり前の習慣になる。今が楽しいなっていう、その時に、だからこの間の試して学生にもいろんな研究があったけど、ごちゃごちゃがその集中力がついてる。本当にこれは大事なことです。今を生きるというのは集中力をつける。そうした時に他のことがないまま、お手玉の場合は他のことを考えている暇がないほど今に集中できる。そしてこのお手玉をやっている時に、じゃあどうしたらいいかというと、今を生きているんだけども、お手玉にこうやはり、ちょっと簡単な技だと入ってくることがあるわけですね。だからその開かないようにしながら、楽しみが続くようにしながら、脳の働きに非常にいい方法はないかということで、考えたのがヘルスアートお手玉。昔僕のおばあちゃんたちがお手玉で遊んでた時代、楽しかったねって言うけど、もうおばあちゃんたちはもうね、最近はやらなくなったというぐらいですから、お手玉は非常にいいわけだけど、あれを続けてやれる、あるいは昔のおばあちゃんたちもまた楽しめる方法が実はいろいろとできてきたわけですね。それを工夫しないといけないですね。医療というのはですね、同じことじゃなくて、その人その人に合うお手玉のやり方、あるいはその人にとって脳が非常に活発になって健康な脳にで、いけるようにということを研究していかないといけないですね。だから皆さん方、沖縄の方はどうか知りませんけども、やはり最近は IT とか言ってメールとかゲームとかいろんなのを使ってやるのが全国的にいろいろ流行ってきてですね、特に僕が心配しているのは教育関係まで入れ込んで子どもたちに無理にさせているというのは、ほとんどこれは気をつけないと危ない状態になります。それをもう実験的にも分かっております。実際患者さんの中にも結構若い学生たちとかそういう人たちでも鬱になったり不登校になったり、全然、やる気がなくなったりする
本当は優秀な生徒がだんだんおかしくなっているのを見かけます。 ですからこういうのを昔はメールの言語のそういう感じでやっておりました。最近はネットゲート、ネットとゲームでネットゲートとかいうことを言っております。症状としてはやる気が起こらなくなります。そして記憶力が低下するんですね。ですから成績がぐーっと落ちてきます。だからそれに時々切れてくる、切れることが多くなってくる、ね、それから友達付き合いができなくなってきます、まあ、こういう子どもが現代は増えつつありますし、またいろんな事件を起こすことも多くなってきています。まあ、僕は見るともう沖縄はまだ少ないんじゃないかなと思うけど、だんだん沖縄にこう忍び寄ってくる可能性もありますので、昨日もお話聞いたら、沖縄はやっぱり子どもさんをまだね、平均5人ぐらい産んでるそうですけど、もう今度もそこまで、増えてきてるにもかかわらず、沖縄だけが出産回数が多いとか。そんなことを聞いたときに、まだ沖縄は大丈夫かなと、そういうのでまだ。